今日は学研の図鑑ライブ5種類を開けていきたいと思います。はじめは危険生物のバスボール、恐竜のバスボール、動物のバスボール、魚のバスボール、昆虫のバスボールになります。では早速開けていきたいと思います。ピンク色のバスボムと図鑑が入っていました。恐竜のバスボムを開けていきます。恐竜は黄色いバスボムと図鑑が入っていました。次は動物のバスボムを開けていきます。緑のバスボムと図鑑が入っていました。美味しそうだけどこれは食べれません。次は魚を開けていきます。なんか硬い。図鑑が切れちゃってました。図鑑と水色のバスボールが入ってました。最後に昆虫を開けていきます。青のバスボールと図鑑が入っていました。水を入れていきます。すごい綺麗になってます。こぼれちゃった。下の方で何かがぐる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 騒いでいます。出ました。何だったでしょうか。はじめに危険生物はカエルでした。イチゴや毒ガエルっていうみたいです。手の色が危険な感じの色です。次に恐竜のバスボールはステゴザウルスが入っていました。体長7メートルから9メートルの最も大きい恐竜なんだって。動物のバスボールはジャイアントパンダが当たりました。パンダは笹の葉を食べます。
魚のバスボールはマンボウが当たりました。マンボウは柔らかいクラゲやイカを食べているんだって。よよ。昆虫のバスボールはカブトムシが当たりました。カブトムシはやっぱりかっこいいな。